エルザレとゲームチャンネルへようこそ。今回はなんでマップ見てるの？瞬間的にマップを見る理由解説となります。スプラトゥーンをしているとマップを瞬間的に見るシーンってありますよね。でも瞬間的すぎて何を見ているのかわからないし、そもそも見てもわからないっていう方も多いのではないかと思います。でもこのマップを見ることは情報を得る上でかなり重要なことなので、上達するには必須に近い部分でもあるなと個人的には考えています。ということで今回は瞬間的にマップを見て情報を理解し勝率を上げる方法を次の順で紹介していきたいと思います。今後も更新をしていきますので、動画を見てチャンネルを応援してくれる方はチャンネル登録と高評価をぜひお願いします。それでは早速解説していきたいと思います。まずマップについてですが、簡単に言うと情報の塊となっています。スプラ自体はマップの起伏が激しいため、高い位置を取らない限りは敵の位置や塗りの状況というのは把握はできないようになってます。正しくは把握しづらいというところですね。そのため俯瞰して状況を見るにはこのマップを見ることが一番簡単な方法となります。でこれ例えるなら一番わかりやすいのはサッカーで考えてみるといいかなと思います。例えばなんですけど、プレイヤーとしてその場に出た場合、味方の位置というのは分かりづらいですよね。FPS 視点っていうと分かりやすいですが、重なって見えるので見づらいです。なんですが、観客席だと空いている場所とか上から見えるのでよく見えますよね。それくらい視界と情報に差があるわけです。どこにパスをしたら通るのか、今なら攻めれるとかですね。でこれをスプラに置き換えるなら、敵が左寄りだから右側から取れそうとか、塗りは中央取れてるから攻めようとか、そういう風になってくるわけです、まあ、マップを見るだけ実はこの判断ができるっていうわけですね。とても簡単な判断の方法ではありますが、判断するには十分な情報だと言えます。では実際にマップのどこを見ているのか紹介していきたいと思います。まずマップを見ている場所についてですが、大きく分けて2つを見るようにしています。1つ目は塗りの状況です。これはパッと見でもマップの構造を理解していれば塗り状況を把握できます。初動の画像で見るといいんですが、このマップを見た時にどちらから来るか一目で分かりますよね。これを見て初動の動きを警戒するわけです。またこの塗りを理解すると裏取りの防止にもつながります。自陣インクのところが不自然に塗られていた場合、予想ができますよね。このようにマップの塗りだけでも情報としては十分なことがわかるかなと思います。これを活用すると、押し込みすぎて暇な時間とかに見ておくと相手の動きが読めるようになってきます。敵がいない時に見るのは慣れてからでいいんですが、今いる場所から視界的に情報が難しい場合は壁裏などに移動して見ることをお勧めします。2つ目は敵マークが見えるという点です。これは敵の生存確認だけでなく味方との位置関係が把握できます。敵マークに関しては、敵から攻撃を受けたか敵インクを踏んだかによって表示されるようになってます。そのため対面中の敵というのはある程度見れるようになっており、マップだけで対戦の様子がうかがえます。また局者を使う武器であれば、壁裏に隠れた敵を発見できたなら予測打ちで攻撃することも可能です。上位の弓使いなどが多い行動ですが、マップを見ていきなり攻撃する場所を変えたりするのはマップ情報のおかげなんですよね、まあ、これは正直難しいなというところはありますが、敵の位置がおおよそ分かるのはかなり強いことかなというのがこれから分かると思います。で今回は2つの紹介としましたが、マップを見れる情報というのは面白いですよね。慣れないうちはこれを数秒かけて確認することになりますが、慣れてしまえば一瞬で判断できます。個人的には見ながらこう動くのかとか予想を立てて組み立てていくと徐々に質が上がるかなと思いますので、練習をおすすめしたいなと思います。それでは最後ですが、見るタイミングについて紹介したいと思います。基本的には3つのタイミングで考えるといいかなと思います。1つ目は初動です。これは移動しながら見ることが要求されるので、慣れてからでいいですが初動の動きは見れます。どのルートを通っているのか分かってしまえば大体の位置が把握できるためですね。左右に分散していれば挟まれないようにする必要がありますし、固まっていれば裏取りが狙えます。
足場の少ない状況だから判断がしやすい情報と言えますので、見て動きを読んでみましょう。2つ目はデス後です。一番確認がしやすいタイミングかなと思いますね。デス後というのは何もしないと敵をただ見つめる時間となるので、とても暇な時間かと思います。ですがスプラの性質上、復帰後の行動というのが肝となるため、計画を立てる必要が出てきます。どこに誰がいて、味方のデスした場所や敵の攻め具合などを把握できるため、どのあたりで敵を止めるかという計算ができるようになってきますね。でもちろん最初の頃は計算ができないっていうのもありますので、計算できなくてもいいので、どこあたり敵が固まっているのかなという感じで見るようにしていきましょう。3つ目は敵がいない時です。これはできれば瞬間的に見たいマップを見る方法になりますね。というのも、敵もある程度倒したり、味方が押し込んで移動中の空いた時間などのタイミングで確認するためです。この時潜伏している敵もいるので、念のため警戒をして瞬間的に見ることが重要となります。ただこういった時に見る理由ですが、単純に次の敵と動きを把握するためですね。狭いマップならいいんですが、広いマップの場合、移動している間に復帰後の状況と到達地点の移動状況っていうのが大きく異なります。当たり前といえば当たり前なんですが、敵も動いてますので、数秒単位でマップの状況が変わるんですよね。移動しながら見ることによって、敵の塗りとかで前線の上げ具合を把握するわけです。狭いマップだと逆にデスする原因になりますので、まさまだの広いマップの時などは移動中にも見るようにしてみましょう。マップを見るタイミングとしてはこの3つになるかなと思います。それ以外でも見ていいんですが、基本的にこの3パターンがおすすめです。はい、ということで今回ここまでとなります。なんでマップ見てるの？瞬間的にマップを見る理由解説はいかがでしたでしょうか。マップを見るという行動自体は、そもそも見る意味や慣れないと使いようがないものが多いです。マップを見て自分なりに敵の行動を予測するための情報として使えるようにしていく必要がありますね。そのきっかけとして、まずはマップを開くことからやってみましょう。ということで、ご視聴ありがとうございました。チャンネルを応援してくれる方はチャンネル登録と高評価お願いします。それではまた次回お会いしましょう。バイバイ。